Sakura Channel。 中華料理の三つ葉です。今日は油淋鶏食べようと思います。780円です。これね、単品の値段で100円プラスするとライスとスープがつきます。すいません、油淋鶏をセットで。はい、ありがとう。油淋鶏来ました。めちゃめちゃ美味しそうです。早速食べていきます。めちゃめちゃうまいですね、これ。このね、タレの味付けすごいですね。鶏肉ね、すごい柔らかくて、で外側ねカリッとしてて、すごい食感がいいですね。スープはね、割と優しい味付けですね。結構ね、肉量が多いですね。食べ終わりました。油淋鶏すっごい美味しかったです。量がね多くてね、結構腹いっぱいになりました。ごちそうさま。利用しているのは医療や介護、小売業などで働く保護者の子供はい、ありがとう。どうもありがとうございました。